これあれやな、ゴーグルで飛んでった方が早いかな。全然飛べてない。サブ任務100、天眼の山麓、大発生の調査達成。めっちゃ送られてった。さあそれじゃあ一旦戻りまして、なんか捕まえたっけ。ああグライオンね。そっか、あれから戻ってないんか。そう、めっちゃなんか達成したっていうのが出とったんよね。とりあえず一旦村に戻る。一旦戻って、エムリット、アグノム、ユクシーはどこだ？シンジコ、リシコ、エイチコ。これはどこですかね。湖のプレートは、どこ？これか。とりあえず、ちょっと待って。順番に行きたい。なんとなく。シンジコ、リシコ、エイチコ。シンジコ。シンジコは？ちょ。シンジコ、シンジコ。違う。一回一回そんな、ね、なったらいかん。シンジコ。あ、新事故さっきのとこか。いややけん。ここやね。はい。次がリッシコね。あっちか。まあ、どこでも一緒か、距離は。いきまーす。とりあえずひたすら。あっちの方向を目指して。ガーガー。あ、これあれやな。ゴーグルで飛んでった方が早いかな。全然飛べてない。全く飛べてないですけど。はあ。確実に現実やったらね、骨折れとると思うんやけど。ギャラドス捕まえたいな。違う、なんか落とした。何かを落としたんやけど。私まだギャラドス捕まえてないんよね。あー、もう無理や。いやー、今当たったやん。今当たったって。あー、やめてください。やめてください。くっそ、やっぱなかなかだな。そーっと。いやね、この陸地から捕まえようとかも思いよんやけどさ、なかなかない。なんか威嚇された。私しかも動きも早いやん。いや、私があれか、合わせるのが下手くそなだけか。これ陸地からでも発見されるんかな。やべえ、全然だ。何かでこっちに来てくれんかな。お盆の実。びっくりした。めっちゃ近寄ってきたと思ったけど、違った。全然違った。くそ、遠い。遠いよ。とりあえず行きますか。3匹まとめて追ってくれたらいいのにな。はい、来たー。キャオン。あ、これは、あ、そういうことか。え？あ、そっか。これもまた、あれか？なんかぶつけるんやっけ。泥団子。え？泥団子やったよね、ぶつけよったの。もしかしてこれ追いかけてくる感じ？攻撃。
や違うか。何あれ、どういう状態、え、どういう状、今もしかして捕まえれたんかな、あのタイミングで捕まえれたんかな、もしかして。個数だけはめっちゃあるけんね。お、ほら、なんかこれでい、え、いける？あ、ぶつけれた。ってことはいけるんか。出てきた。出てきた。でもそういうやり方ってことよね。く。しかも動き自体そんなに速くないし。お、これは。めっちゃ、めっちゃ距離近い位置から。どうや。おっしゃー、やったね。湖を守るポケモンはあと2匹いる。捕まえよう。いきますか。ことで、とりあえず、はい、ベースに戻って、次、リシコね。レベル70なんや。次はどこだ？エムリット。あれはさ、絶対図鑑10にならんくない？1匹しかおらんよね。あのポケモンを使って戦闘したらとりあえず上がるんかな。リシコ、リシコ。あ、ここやね。行こう行こう。なんか新しい依頼も近くにあるな。え、じゃあ行こう行こう。ここ。で、あ、ここか。金剛集落が近いね。新しい依頼はあれか？いや、違うんか。あれは普通にか。ん？こっちも気になるんよね。とりあえずピンだけ打っとこう。とりあえずピンだけ打っといて、でこっちのね、メインをこなしていきますか。ちゅう、だから余計なところに登らないで。ゴーゴーゴー。今のは何、ギャラですか？そんなどこにでもギャラドスおらんか。入り口は。登らなくていいよ。待って、下ろして。よし。さっきた2匹目。また同じパターンでいいってことよね。キューン。泥団子。何回ぐらい当てればいいんかな。めっちゃダメージ受ける。あ、そろそろやばい感じかな、私。あ、ちょっとね、周りがもやもやもやしてきた。おっ、いいやん、めっちゃいいやん。一発、あと一匹。あと一匹。さあ、戻るよ、戻るよ。この子が誰？どれがどれなんだか全くわからん。これがアグノムってことは、もう一匹がユクシーってやつか。村に戻ります。行くぜー。最終、ここですね。純白の糖度で、真珠集落から行けば近いんかな。ひえ、ふぶいてんな。めっちゃふぶいてんな。
壁に激突した壁に激突して消えた。ここはもう大ニューイラでヒョイヒョイヒョイっていった方がいいか。てかウォーグルはさ、マジで上昇することはできないのか。ダッシュと急降下はあるけどさ、急上昇なくない？絶対上昇の方がいると思うんやけど。ここはもう、おっすね。さあ、頑張ろう。あ、ここはあれか、私。ん？違うか。違うな。あれ、なんかさ、大クラゲとかおったんどこやったっけ？ここじゃなかったんか、全然。多分ね、大クラゲとかも捕まえれてないよね、私。よいしょ。さあ、これで最後の一匹。来たー。キョーン。怖い。お、めっちゃいいところに。うい。あ、これ今いけるんじゃね。どや、一発で。おっしゃ、いった。最初の一匹以外全員一発やん。アイナは竜のプレートを手に入れた。ドラゴンのタイプの石板、あるポケモンに使うとドラゴンの力を得る。メイン任務、湖のプレート達成。コギトに教わった話に関するプレートは全て手に入れた。コギトのいおりに戻ろう。メイン任務、全てのプレートを求めて。ふう、これで全部揃ったわけですね。とりあえず一旦村に戻ろう。この先またなんか長くなりそうな気がするしね。ストーリーどんどん進んでいくやろうし。みんなレベル高いんよね。よきよき。これから一旦村に戻ります。で、またね、次出発するときに、まあ、いろいろと、ポケモンを入れ替えたりとかね、しておきたいし。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、プレートが全部集まったけん、これでやっと、またね、話が進んでいくんよね。え、何のためにプレート集めよったんやっけ？すいません。なんかね、サブと、こう、いろいろごっちゃにやっていきよったら、忘れるね。待って、自分の動画も見返して、じゃストーリーをね、しっかり頭に入れとこう。